はい。それ見てもらうと分かるよ、できてるじゃんね。下で触ってみたらお湯の方がね、下に漏れるとなんかあれですか？下に漏れるけど全部このパンみたいなのが。なんかこっちの方に全部下がコンクリ打ってあるところなんで、こっちまで。